私の道を照らしてください。何者だ？ここは魔物が多く危険だ。早く離れるのに。魔力樹木を倒したというのか。そう、先に謝った方がいいよ。私の名はオデッセウス。完全懲悪を信条とする均衡の執行者。先ほども言ったように、この辺りには大量の魔物が発生している。私は魔力樹木を設置し、魔物を一掃しようとしていたのだが、他人の脅威になると考えてみよう。正義のつもりが危うく悪行を働くところだ。どうか許して。ああ、もちろん。しかし最近、この辺りもますます魔物が増えて、あまり来ない。トット村は、荒野の東部を横断した後、石橋を渡るといい。
私の道を照らしてください。もしそこの方、お待ちください。あなた様は魔法を使う上層の貴族様でしょう。ああ、ご心配なさらずに、あなた様を困らせるようなことはいたしません。今のは聞き間違いでしょうか。歳を取ると耳も遠くて、私はあなた様に立てつくつもりはございませんよ。帰り道ですか。私には帰る家なんてありませんよ。私の家があったのです。あの日、息子は孫と庭で遊び、嫁は昼食の用意をしておりました。私は洗い物をするため川へ行こうとした時、急に大地が揺れ始めて、家の周りの地面に亀裂が走ったのです。地獄のような光景でした。まるで世界の終焉のような。仮想では以前にも地震は何度か起こっておりました。ですが、まさか私たちの村にまで、村全体が落ちていって、私の息子夫婦と小さな孫は、私の家、私の家などもうないのですよ。痛ましいね。村が浮遊島から落ちたなんて。そんなこと僕が知るわけないでしょ。でも浮遊島に地震が起こるなんて、震源地はどこなんだろうね。かもね。あの牧師がここに来てから変なことがたくさん起こったみたいだし、僕もよく覚えていないんだ。でもこれは魂を操る闇の力とは何かが違う。魔物は目的もなく、目の前の全てを破壊しようとしているだけだしね。ま、危険だから気をつけるに越したことはないけど。Thank you.
住民だ。はい、ゆっくり休んでくださいね。私は水を取りに行ってきます。お願いです。今年はひどい干ばつで凶作なんです。もうこれ以上食料を渡す
を言う。上層の我らがいなければ、貴様らはとっくに魔物に食われているのだぞ。自らの責務を放棄するというのか。魔物を倒してくださっているご恩には感謝しております。ですが、本当に食料が不足していて、このままでは生きていくことができません。食料を出さないと、すなわち守護者様に対する不敬であるぞ。おい、守護者様の名において、こいつらが隠している食料を全部没収しろ。ケイ、魔をするな。貴様、仮装で魔法使いを襲っている暗殺者だな。今朝も隣村で食料を護送する衛兵を襲っていた。強盗まがいのことばかり。相応の代償を払ってもらう。生意気な。腕が立つとは聞く。所詮は魔法の使えない庶民だ。愚か者め、偉大なる魔法の力を思い知るがいい。怪我がなければ。どうした、まさか口だけか。愚か者が死ね。使いでありながら、こいつらの味方をするとは。ここは一旦引くが、このままで済むとは思うなよ。ありがとう。そしてごめんなさい。私は反乱同盟に属していることで迷惑をかけてしまった。秘密結社のことですか？そう。私たちはこれまで上層の支配の圧迫に耐えるしかなかった。魔法が使えないばかり。でもこのままだと彼らのやり口はひどくなるだけ。魔物に殺される前に上層の奴らに殺されてしまう。だから力を合わせて上層の圧政に打ち勝つために反乱同盟を結成した。私の使命は仮想で暴力を振るう連中を阻止すること。よければ私も同盟に加えてはもらえませんか？上層にも少し心得があります。力になれるなら。もちろん助かる。それとお前、魔法使いなのに上層の連中とは違っていい人なんだ。
私たちの仲間になれないか。ありがとう。さっきの戦いで傷が少し開いたみたいだ。一つお願いしてもいいか。村外れの花畑に大きな木が生えている。その下でリーダーと会う約束をしてるんだ。そこへ行って私がここにいることで、ここのみんなが反乱同盟に加わることを代わりにリーダーに伝えてほしい。ありがとう。花畑に着いたら入り口の木の下に葉っぱを燃やしてくれ。リーダーと約束した暗号なんだ。これを見せればリーダーはお前の言葉を信じてくれるだろう。空に浮かぶカスピールはいくつかの浮遊島に分裂していて、魔法使いは上に浮かぶ島に住んでいます。様々な資源を支配する彼らは賑やかな都市を建設しました。魔法を使えない人間は上層に入ることを禁止されています。ここは仮想と呼ばれる土地。私の家は代々農業を営み、食料を収めることで魔法使いたちの庇護を受けています。魔物に対抗できるのは魔法使いだけです。ですがここ数年は不作続きで、上層はそれでも大量の食料を徴収しようとするので、とても暮らしてはいけないのです。それに浮遊島の岩塩部では頻繁に地震が起こっているようで、噂ではとある村が丸ごと落ちたという話もあります。何度か地震が起こり、みんなとても怖がっているのです。しかも地震の直前、上層の魔法使いが現れたという目撃証言もあるのです。地震に巻き込まれた村は全て上層に反抗的な村でした。あれは全て魔法使いたちの報復だという噂もあります。だからあなたが村に入った時、みんな怖がっていたのですよ。Thank you.